南陽市の熊野大社では鮮やかに色づいた大イチョウが訪れる人の目を楽しませています。日本三熊野の一つ、南陽市にある熊野大社。参道の入り口に佇むのが推定樹齢850年とされる御神木の大イチョウです。県の天然記念物にも指定されていて、根の周りは 7.7 メートル、高さはおよそ30メートルあります。熊野大社によりますと、今年は猛暑の影響で例年より遅い今月初めにようやく色づき始め、現在見頃を迎えています。大イチョウの周りには多くの葉も落ちていて、まるで黄色の絨毯のようになっています。大イチョウの紅葉は今週末頃まで楽しめそうだということです。